お前の頭の中にこびりついている常識とは一体なんだ。学校で教わること、会社で言われること、テレビが垂れ流すくだらないルールに一体いつまで縛られているつもりだ。そんなものは誰かが勝手にこしらえた呪いに過ぎない。まずあんたの頭の中にある順番や基準という名の呪いを今すぐ引きちぎることだ。クラスで何番だ、テストの点数がどうだ、偏差値がどうした、そんなもので人間の価値が決まるなんてとんでもない間違いだ。社会が勝手にこしらえた物差しで人間をずらっと並べレッテルを貼る。これほど人間を侮辱した話があるか。いわゆる優等生なんていうのはな、結局のところ決められた枠に何の疑問も持たずにいかにうまく自分を当てはめるかという、ただそれだけの人間に過ぎない。それは自立した人間とは言わない。飼いならされた家畜と同じなんだよ。そんな物差しの上で一喜一憂している限り一生社会の奴隷でしかない。だからもしあんたが学校の成績が悪いとか大した学歴がないとかそんなことで劣等感を持ってるなら今すぐそんなゴミみたいな感情は捨ててしまうべきだ。あんたはそんなちっぽけな物差しで測られるような安っぽい存在じゃない。むしろ社会の物差しに乗らないはみ出しちまった自分自身にこそ猛烈なプライドを持て。規格外であること、それこそが人間であることの証拠じゃないか。そして教養なんて言葉にも騙されちゃいけない。百科事典みたいに知識を脳みそに詰め込んでそれで人間が豊かになるか。なるわけがないだろう。大学を出たとか出てないとかそんなことはな、人間の本質とは全く関係がないんだよ。物知りであることと深く生きていることは全く別の問題なんだ。本当の知性ってのはな、自分とは何者かっていう根源的な問いに頭のてっぺんから足の先まで全身全霊でぶつかっていく、その燃えるような姿勢そのものなんだ。その炎はいくら教養を積んだっていくらいい大学を出たからって絶対に燃え上がらない。他人と本気でぶつかり合い恥をかく、そういった激しい火の中でこそ本物の知性というものは成熟する。多くの人間は行動する前に立ち止まる。いつかやろう、準備ができてからと行動を先延ばしにするのは挑戦から逃げるための最も卑怯な言い訳でしかない。いいか、何でもいいからまずやってみる、それだけなんだよ。いつかなんて絶対ない。今ないものは将来にも絶対にない。命を燃やす瞬間は今しかないんだ。目の前のことに全身全霊で臨め。そしてこれだ、私の代名詞、芸術は爆発だ。これは芸術の話だけではない。生きることすべてだ。自分の魂をぶつけ全生命が瞬間に開ききることが爆発なんだ。完璧さやうまくやることなんてどうでもいい。うまくなくていい。下手な方がいいんだ。笑い出すほど不器用だったらそれはかえって楽しいじゃないか。頭で計算するな。体が、心が、魂が求めるままに衝動のままに動け。下手を恐れるな。手慣れた者には飛躍がない。常に猛烈な素人として危険を冒し直感にかけてこそひらめきは生まれるのだ。苦労した作品より一人でにどんどん進んでしまったものの方がいつでもいい。それに耐えそのマイナス面をプラスの面に転化してゆくこと、それが作ることなんだね。お前が今立ち止まっているのは失敗が傷つくことへの恐怖だろう。だが私は言う。いいかい、怖かったら怖いほど逆にそこに飛び込むんだ。人間にとって危険だという道は必ず自分の行きたい道なのだ。安全な道を選んでも新しい自分や真の生きがいは見つかりはしない。人生の岐路に立った時、私はいつも困難な方の道を選んできた。困難な道こそがお前を成長させお前の人生を濃く強くするのだ。挑戦さえすればたとえ敗れたとしてもそれは新しい輝きとなる。挑戦した不成功者には再挑戦者としての新しい輝きが約束されるだろう。だが挑戦を避けたまま安全な殻の中にこもって降りてしまったやつには新しい人生などない。失敗を恐れて
小さな世界に安住するな。お前が自分の人生に命を懸けていないからただの傍観者になってしまうんだ。生命をかけて運命と対決するとき、切実にぶつかるのは己自身。己が最大の味方でありまた敵なんだ。一度失敗したならよし、もう一度失敗してやるぞというぐらいの意気込みでやることが大切なんだ。なぜなら谷が深ければ山は高いからだ。さまざまなマイナス面を背負っている。でもマイナス面が大きければ大きいほど逆にそれと反対の最高に膨れ上がったものを自分に感じるわけだ。その腹の底から猛烈なバイタリティで噴出するエネルギーを待てばいい。お前は他人に理解されたい、好かれたいと常に顔色を伺っていないか。はっきり言っておく。人に理解されたり喜ばれようなんて思うな。そんなものは奴隷の生き方だ。むしろ認められないことを前提として自分を猛烈に突き出すんだ。人が荒い言わねえなんていうのはどうでもいいわねと言っているのと同じなんだよ。自分の価値観を持って生きるってことは嫌われても当たり前なんだよ。あんたが持っているユニークな存在そのものをためらわずに世界に叩きつけろ。お前はお前以外何者にもなってはいけない。そして孤独を恐れるな、群れるな。傷つくことを恐れてお互いの愚痴を言い合って慰め合う。慣れ合いは友情ではない。ただの傷の舐め合い、甘えの行動に過ぎない。そんな生ぬるい関係からは何一つ生まれてこない。そこにあんたという人間はいない。ただの群れの一部が存在しているだけなんだ。親友とは戦う相手のことだ。お互いの本質をむき出しにしてどこまでもフェアに魂をぶつけ合う。意見がぶつかることを恐れるな。むしろぶつかり合うことで関係は活性化し命が吹き込まれより深くより強くなるんだ。衝突のない関係なんて死んでいるのと同じだ。相手の言うことにただうなずくだけならそこに人間は二人もいらないだろう。孤独の中でこそお前は本当の自分と深く向き合える。群れから離れてたった一人で荒野に立った時初めて遠くに見える別の光が見つかるものなんだ。多くの人間は人生を積み重ねだと勘違いしている。だが違う。人生は積み重ねではなく積み減らすべきだ。過去の権威、余計な知識、慣習、どうでもいい人間関係、そういった腐った水のようなものを削ぎ落とし純粋な魂とお前の本質だけを残せ。過去に安住するな。昨日と今日が同じならそれは惰性だ。決まりきった惰性で生きている昨日の自分を殺し今日の全く新しい自分を燃え上がらせろ。お前を縛っているのは他者ではなくお前自身が作り上げた昨日までの自分の体。それを打ち破れ。自分を殺せとは相手にヘラヘラ調子を合わせろって意味じゃない。全く逆だ。性的な自分を殺すことを恐れちゃいけない。身に傷つけばいいんだ。その傷はあんたをさらに豊かにする。才能や能力なんて言葉に騙されるな。自分に能力がないなんて決めて引っ込んでしまってはダメだ。能力の限界を決めるのは自分自身だ。お前の決意と凄みを見せてやれ。お前を凡人だと決めつけるのは安全な基準の中に逃げ込み人生に甘えたいだけのゾッとするようなうぬぼれだ。その言い訳を今すぐゴミ箱に叩き込め。世界を変えることができなくてもあんたに変えられるものがたった一つだけ残されている。それはあんた自身だ。誰に理解されるとか好かれるとかそんなことを前提にしちゃいけない。そんなものは奴隷の生き方だ。そして伝統という言葉にも騙されるな。伝統っていうのは古いパターンをありがたがって繰り返すことじゃない。それはただの過去の遺物、博物館の化石だ。本当の伝統というものはいつでも新しくこの瞬間瞬間に生まれ変わりながら自分だけの筋を貫き通すその生き様そのものを言うわけだ。過去の権威にひれ伏すな。あんたが未来の権威になるんだ。英雄を待つな。あんたが歴史になるんだよ。さあどうだ。お前は常識に縛られた奴隷のままでいるのか、それとも人生という荒野にたった一人で立つ覚悟を決めたか。私はお前に最後の言葉を送る。自分の中に毒を持て。
お前の心の底でいぶっている社会や常識に対する拭いきれない怒り、煮えたぎる衝動、それがお前の毒だ。その毒を隠すな、抑え込むな。その毒こそがお前の魂を爆発させる原動力になるのだ。お前はお前自身を想像していると思いなさい。人生は君自身が決意し貫くしかないんだよ。